はい、今回ですね、PC エンジン、メルヘンメイズをやっていきたいと思います。おかしいのはい。なんかベル、ジャンプと、これ、入れましょう。結構できるのかな。なんだ、飛んだ。テナボックス。おお、なんだ、落ちちゃえたわ。ガチ。思ったより、まあ、もっとだし。無敵無敵だし。距離して、よし。まあ、なんとか、まあ、リングアウトっていうかね、リングアウトしないように、まあ、すればいいと。ことですね。おお、やべ。よし。よし。おい。おい。おい。では。おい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 。そう、キノコ。穴やろ。じゃない。なんだ、リングアウトしちゃったわ。あれ、壊せるんだ。真ん中に行った方がいいな。うわっ、うわっ、リングアウトし。なんだ。落ちた？今落ちた？今落ちましたからね、私。あそこなんかちょっと落ちましたかね。なんだボス戦か。おい、これは不審者なんだ。真ん中にいた。こいつが。ごめん。リングアウト。ガッツ。よし。ね。まあ、なんとか。鏡。機械。結構ね、こんな感じで、まあ、いろんな、これリングアウト。油断した。倒せねえのか。さっきから比べにいいけどな。横から比べにはね。あいつ危ない。お菓子の国のやつなんだ。はい、これ。これじゃ無敵じゃなかった。はい。
ということでね、まあこんなゲームでした。ご視聴ありがとうございました。